エゴにとっては体って誰か攻撃するための手段やねん。あなたを体と同一やって見てるエゴはな、あなた自身が攻撃の手段やでって教えてんねんな。ということはや、体の健康の原因って体自体ではないやんっていうことになるよね。体の状態っていうのはな、体の機能についてのあなたの解釈だけにかかってるってことやねんで。